大阪 TV。 そして新世界を知っていたことも分かっていたことも、はい、歴史とかがね、いっぱいこれは100年前の新世界、ルナパークでございます、はい、遊園地ルナパーク、はい、遊園地があったんですね。昔のこの地図で、はいはい、100年前一番流行ってた、ニューヨークのコニーアランドという遊園地とパリの街を持ち出した、うん、ヨーロッパの文化とアメリカの文化を足して割りにした、すごい夢の街だったんで、ミックスミックス、欲張りやな、メリーゴーランドとか、うん、ローラースケート場とかあった、うん、本当にその当時大阪で一番輝いてた街、それがこの新世界だと思います。ハイカラさんよね。ハイカラさんよね。はい、今年の7月3日が数年学新世界100周年でございますので、100周年、はい、ぜひにご来場いただければなと思っております。すごい、すごい歴史ある、100年すごいな、いっぱいパネルがありますね、すごい、はい、ちょっと歴史を感じていただこうかなと、100年前のこういう遊園地、はい、テーマパークとかですね、菊人形、これいいですね、はい、テーマの枚方パークです、はい、はい、よう行ったな、よう行った、よう行った、この椅子なんか、はい、座ってみてください、もう開運ですよ、あ、ちょっとアンラッキー、アンラッキーのジャスミン座ってみて、座ってみて、はい、分かった、めっちゃ座りにくいですからね、座りにくいんですよ、え、そうだ、座りにくい、なんていうか、はい、ちょっとね、ちょっとこう、うん、幅ですね、あの皆さんに座っていただこうと思ってできるだけ座りにくい椅子にどうぞどうぞどうぞ、そうですね、はい、ちょっとじゃあ座り心地を体感していただいたら、うわ座りにくい、なんでこれ、どうでしょう、ここに座りにくいですか、これももうええわ、もうええわ、あのね、もうええわ、ちょっとこれな、タスク座ってて、座ったら分かる、もうええわってなる、この椅子ですけどね、はい、座高を測らせていただきます。確かに座高を測る椅子と一緒で、確かにちょっと座りにくいですね、そういうのもありの、こういろんな感じでね、こっちはあの才能が開花する、金運アップとか、才能が開花、はい、商売繁盛とかいろんなございますので、なるほど、なるほど、はい、座りにくい椅子に、たやさん、あの願い事を込めてですね自分の思いの椅子にですねこう探して座っていただけたらと思いますね、わかりました、続きましてこちら、まだ続きます、100年前の通天閣ジオラマです、うわー、わーすごい、すごい、さっき写真であったやつが、はい、凱旋門とエッフェル塔を足してあれに、当時はあのファイドタワーいうところからロープウェイがつながってたという、はい、本当に夢の街だった、めっちゃかっこいい、高橋さん、ちなみにどちらにいらっしゃいますか、そうですね、まだ生まれてませんね、ですよね、ですよね、ですよね、分かりました、見てください、これもう当時も100年前もイルミネーションが灯って、まさにテーマパーク、ディズニーランドみたいな感じです、ね、すごいですね、夢の国や、夢の国ですよ、当時のルナパークを再現したジオラマを展示しております、これですね、これですね、左手からすごい、順番にこう光って、そうですね、はい、綺麗、綺麗、サイン上、ね、ぜひ楽しみたかったなと思うんですけども、こちらのジオラマの方で皆さんに参加させていただきます、はい、また天井には初代通天閣の客部の天井に描かれている、これがあの世界のイメージを表現、ビキエさんね、見たよ見たよ、足の裏違う、これはガネーシャでございまして、ガネーシャさん、通天閣今度また売り出していきたいなと、新しいゾウさんですね、そうです、これお賽銭もあるんですか、はい、至る所にとしてあるお賽銭、皆様のさっきも言いました、ご詳細で、はい、見えない、なるほど、ありがとうございます。ご協力ください。そして皆様来られました、日本橋から。あまさか。まさか、まさかちょっとこれ、ちょっとすいません、ちょっとあの、はい、あれ、取れてます、ね、あれちょっと今あの、怪我しておりますけれども、はい、これが日本橋の皆さんの技術で作りました、通天閣ロボットでございます。はい。
皆さんちょっと湿度が多すぎまして、メンテナンス中でございます。はい、至るところあのいろんなところお呼ばれしましたら、はい、日本橋のものづくりの文化と通天閣の、ネームバリウムと足して割に本当にあのスペシャルコラボでございます、はい、今後ともこの通天閣ロボットともともですね、日本橋通天閣新世界 PR していきたいと思っております。もうちょっと今高井さんが初めて真面目な感じが初めて真面目に、はい、もう寒いですけど、ちょっとパーソルトワークが入りました。いいですね、ちょっとメンテナンス中でございますけれども、3階に来てから、はい、いろんな文化がミックスされて、こう通天閣ルナパークから始まりのっていう話がありました、凱旋門からエッフェル塔で、日本橋と、そしてこの通天閣をミックスさっきからも、ちょっとすいません、もうこれちょっと今具合悪いみたいで必死、はい、ちょっとまあちょっとじゃあ日本橋から助っ人呼んでいきましょう。そうですね、今度来られる時は全日本橋の方、助っ人、はい、皆さん以外に助っ人、ちょっとそれ来なくていいみたいな。いやいやいや、次どうぞどうぞ、次どうぞ、次行きましょう。コロンの方とか他では売ってない大飴とかね。初めて見た。あんたのチカレー、何チカレー、日本一カレーは売れてるんですよ。カレートロ、いやいや、かわいい、かわいい、かわいい、ありましたね、これですよ、これおみくじ飴ちゃん、おみくじ飴ちゃん、通天閣の恋人さすがですね、さすがです、めちゃめちゃ好きやね。はい、こちら幸福の神様ビリケンさんでございます。足の裏を触れば幸せになるかもしれません。皆様気持ちがしてください、どうぞ。もうやった、じゃあ誰から行く、誰から行く、誰から、誰から行く、誰から行く、ちょっと疲れた。はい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 お願いがかかるということで、もういっぱいいっぱい触っときますね。はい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 、ではお願いを、2012年葉月として、ソロ の、 あのライブ活動の他にも、テレビとかいろいろメディアに露出していきたいなと思っております。そしてワンマンライブで、目標とりあえず前もあのワンマンライブした時に100人ぐらい来てくれたんで、次は500人ぐらい入るようなそんなライブをできるように今年は頑張っていきたいと思います。ビリケンさんお願いします。ビリケンさんはじめまして。これ何回触ったらいいの、いっぱい触ったらいいの。私に旦那さんをください、お願いします。婚活がうまくいきますように。2010年間違ったわ。2012年も勢いよく通天閣。じゃあね、ビリケンさん挟むように立っていただいて、で先ほどからも触っていただいてますけど、ビリケンさん足の裏を触るとご利益のある神様なんで、足の裏触って写真も写っちゃってください。いきますね、はい、じゃあいきます、ビビッといきます、ビビッとビリケン、ビリケン確認しますね。これダメそう、これめっちゃええやん。今日のジャスミンとハズキの日本橋を空から見てみよう、大成功。じゃあ最後にいつものやつ皆さんお願いいたします。はい、みんなでお願いします。せーの、大阪 TV。